クービビックっていうのはそういう依存性とかがないお薬で、自然な形で眠りにつけるようなお薬っていうふうに理解していただいて大丈夫かなと思います。すごい薬が出てきたっていう感じなんですか？業界では。いいお薬出たなみたいな感じで受け取ってますね。オレキシンっていうのは簡単に言うと睡眠を邪魔してしまうホルモンなんですけれども、クービビックっていうのはオレキシンっていうのを抑える働きがあるお薬なんですね。科学的に証明されていて、このお薬を飲むことによって深い睡眠の時間っていうのが非常に伸びてるんですね。